久しぶり、日本中のバスリバナナさん、どうも。今日はね、アンサー動画、ブラックバスが釣れない方へね、そういうメッセージがよく来てて、ライブやってても来るのよね。バス釣れないんだけど、どうしたら釣れるのっつって、でブラックバス釣れない人に言いたいんだけど、これ使ってください。ほら、言える？今夜中の3時、牛見続きなんだけど、擦れてるバスにはこれが強いよ。これヨウズリ 3DS シャット、まあこのヨウズリじゃなくてもいいよ、シャットだったら何でもいいんだけど、シャットがね、擦れバスがね、食っちゃう。うん、僕これで、南高フィールド、東海地方の南港の大江五山行くけど、これ投げるようになってから釣果が10倍になったね。うん。で、もちろんこれね、五山川だと浅いシャローラインがあるから、そういうとこだと根がかりするんだけど、まあシャットとか投げると1日やってるとさ、まあ 5時間、6時間とか8時間とか釣りするとさ、根がかりするんだけど、だから、12時間釣りしたらこれでね、1個ぐらいロストするな。うん、まあしない時もあるけどね、うん、でこれね580円で買ったんですよ。でロストしちゃうっていうことでフィールドを汚すっていうねことを、なんか僕は思うけど、釣り人ってフィールド汚す生き物なんだよ。だからゴミ拾いはまあ建前でね、まあ近隣住民の方が何ゴミやったら嫌だからゴミ掃除するんだけど、基本的にも釣りやってる時点で海とかは汚してますから、うん、そこは自覚した方がいいね。だから例えばこれがこれで一日釣りするじゃん、琵琶湖で釣りするじゃんね。で朝から晩までやってたらさ、際どいとことか攻めるやん。そしたらどうしてもロストしたするで、基本的にそれで琵琶湖とか汚しちゃうんだよね。川とかも汚してるんだよ、うん、だから俺は14ポンドを基本的に使う、うん、14ポンドだとね、なんだ、根がかりしてもバーンって取ってくれる可能性が上がるから、うん、だから俺細ライン嫌いなんですよ。意外に真面目でしょ、うん、結構僕ね誤解されてて、今ツイキャスでいろんな人と話してるの。ツイキャスっていうインターネット放送ライブがあるんだけど、そこに釣り人が結構いて、釣り配信者の方結構いて、今日もさっき1時間ぐらい喋ったんだけど、そのどうも高橋というもんです、 YouTube やってるんですけどつって、ちょっとね仲良くいろんな人させてもらって、やっぱそういう人と喋っててね、やっぱりいろんなことやっぱ学ぶこと多いよね。うん、でやっぱりその釣り場を汚さないっていう、うん、で釣り人は俺はね、やっぱりそのエゴの塊っていうか、もう釣り人の時点で海川汚してるってことまず自覚しよう。うん、そこは。だってね、やっぱり細いラインとか使ってさ、ね、4ポンドだ、6ポンドだってやってるとさ、根がかりして切れることあるやん。で、ラインが切れてしまって、ね、それを取りに行くわけにもいかねえから、川とか海とか琵琶湖とか汚してるんだよ。まずそれ自覚しよう、釣り人は。で、俺結構本音で喋るから、こういうこと言うとバットボタン大量に押されるんだよね。ふざけんな、こんねやら、つってベロ巻いてよく怒られるんだけど、釣り人は汚してます。自覚しよう。もうそろそろ。その上で、じゃあ何ができるのって。釣り人が何をできるのって。環境破壊とか、そういうものに関心持つのも必要だし、それ関心持たないっつったら、それ、エゴだぜ。え？ちょっと今日きついこと言おうか？みんなに。環境問題に関心ないってエゴだぜ。ゴミ拾いなんだかんだつったって。環境問題に関して物言わねえんだったらエゴだぜ。それは。で、俺は結構そういうのガツガツ言うからさ、波風立っちゃうんだけど、やっぱりそういう釣り場を汚さないっていうこともあるけど、環境問題、うん、そこに直結するんですよ、釣りって。釣り人やってる時点で海川汚すから。まずそこ理解しよう。で、一番汚してるのは誰かって言ったら、まあ工場排水とかも結構汚したりもするんだろうしね。
名古屋港なんてもう汚くても釣りなんか飯なんか食えたもんじゃないけど、もうドブみたいな、あの、何、あの、海ですよ。名古屋の海は。汚いったらありゃしない。堀川からめちゃめちゃ汚いものが流れてきてて、もうヘドロまみれなんだよね。うん。で、ちょっと話はあっちこっち行って悪いんだけど、まあ今日雑談だよ。で、釣りたい人ね、これを使いましょう。うん。これを投げ倒せば、マジで、あの、釣れないところで釣れる。うん。で、これ結構早巻きからストップアンドゴーで、これでやると、これ大体 1.5 メーターぐらい潜るんだけど、この用釣り 3DS シャットがめちゃめちゃ釣れます。釣れたバスが釣れる。ぐらいかな。あと、まあ、これ使え、これ、オオサンショウウオ。これね。で、これで俺海行ってこれで巨大タケノコメバル釣っちゃったんだけど、うん。タケノコメバル。あと巨大カサゴ。うん、もう30センチ超えてるやつ、うん。ちっちゃいやからね。ちっちゃいやつ。これ。ちっちゃいルアー。これでやったら、琵琶湖でこれでちょっと重りつけて、このちっちゃいルアーでやったら、まあ小バスは、僕が行くと20匹は釣れちゃうかな、いつでも。うん。これね、小バス。これちょっとこれ俺いつも思うんだけどさ、これさ、最近さ、毛深いのがダメって言うんだよ、最近の若者が。で、この間太郎くんって人がうちにちょっと居候できてて、3週間ぐらい来てた。で、もう帰ったんだけど、高橋さん毛深いのやめなさいって言われたんだよ、その子に。うん、まだ10代の子なんだけど、20歳か、10代、19歳か。ね、太郎くんに毛深いのは気持ちが悪いって言うんだけど、毛がないとダメですから。だから本当に今日本人のね、ロリ化が進んでて、毛があると汚いとか、なんかそういうマインドコントロールされてるバカ多くて、あ、ごめんね、バカって言って。毛が生えるからいいんですよ。だから腕毛が濃いことをみんな誇りに持って、ほら。毛が生えて大人だから。これ見える俺の腕毛。結構濃いんだけど、これ。ね。こんなに毛が生えちゃって。で、腕毛が生えてるのは正義だから。で、なんか腕毛があると汚いっていうマインドコントロールがテレビとかでいろんなところでやられて、なんかね、若い女性とかも腕毛がちょっと、みたいな、毛はきついみたいな、マインドコントロールされてる子が多くて、毛がなかったらロリコンだから、それ。ああそれロリだから。毛なしとか求めないで気持ち悪いから、マジで。毛があるから、腕毛があるから、これライオンで言うと、毛が生えてやっと一人前よ。悪いけど。まあそういうマインドコントロールが、あと本当にマインドコントロールされるの安いんだな、日本人ですって。なんか頭がハゲたらカッコ悪いとかいう感じ、あのさ、そういう人が多いんだけどさ、頭ハゲて一人前だから、ようやくライオンのヒゲが揃ったって感じだから、頭ハゲてないとカッコ悪いから、悪いけど、そういうなんか頭ハゲてたらいけないみたいなマインドコントロールされてるやつ多くてさ、結構俺きつく言うんだけどさ、なかなかマインドコントロール取れねえんで頭悪いから、悪いけど、あとこれね、これさ、俺自殺未遂したんじゃないかってこの間コメント言われて、メンヘラじゃないかっつって、これちょっと腕、俺見せてやるわ。これさ、ここに傷があるんだけど、見えるかな？もう傷なくなった。これ20年前にこれ、ここにこうつけられたの、こうやって。俺20年前に、ここね、腕スパー切れたんだよ。深く、3センチぐらいえぐれたんだけど、20年前に、河原屋で働いてたんだよ。そしたらなんか当時さ、その20年前だからさ、25年ぐらい前かな、なんかあのロックバンド、なんかロックバンドに憧れたその19歳の男の子が、なんかシドビシャス、シドビシャスとかなわけわかんないこと言ってるやつがいて、シドがとか、シド&ナンシーみたいな、なんかちょっと俺音楽のことわかんないから、とにかくシドビシャス、シドビシャスってなんかタトゥー入れてるなんか若いなんか変な男の子がいて、そいつと一緒にチーム組んで一緒に河原で働いたらさ、そのバカがさ、なんかあるとロックだロックだっつってうるせえんだけど、ロックンロールがどうなので、シドビシャス、シドビシャスって、でトラックにもなんかシド&なんかナンシーみたいな書いちゃってさ、何やってんだこいつずっと思ってたんだけど、そいつがさ、頭悪すぎてさ、この、なんていうの、河原やるときにこれ鉄の塊を持ったままさ、回転してきたんだよ。その5メーターぐらいのなんか鉄の塊持って、ペラペラの。で、俺がこうやって仕事してたら、それがフュワーって、俺の方見ずに回転したから、ここに突き刺さって、えぐれてこう、3センチぐらい。血がビヤー出て、うやーみたいな。今思い出したわ、これ。
ツイキャスやってたらさ、なんか面白い人が来てさ、ツイキャスやってたの。そしたらさ、もしもしって俺がなんかその、あの知り合いのこと喋ってたら、女の子と喋ってたんだよ。そしたらさ、どうもしもしってみたいなさ、二十歳ぐらいの男の子が上がってきてさ、三人で話したんだよ。そしたらそいつがさ、僕は出会い中じゃないとか言うんだけど、なんかあるたびに会おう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 とか言ってさ、インターネットの中には出会い中多いからみんな気をつけてね、会いたい会いたいみたいな、その女見たら会いたいみたいな話の人昔からいて、これ10年以上前からニコ生とかやってたんだけど、インターネットの中で女あさりしてるやつがめちゃめちゃいて、マジで気持ち悪いんですけど、インターネットの中やっぱそれね、インターネットの中で女探すやつって基本的にモテないから、自分めちゃめちゃモテるからね、彼女いるから俺は。君にこれ俺の彼女なんだけど、俺の彼女なんだけど、見えるかな。あ、いいでしょ、俺の彼女、うん、結構いい、いいでしょ、これ俺彼女2人いるから、もう1人ちょっとこの子も、まあ、いいや、ちょっともういいや、これ以上下見せられないわ、これもう人間みたいなんだよ。これダッチワイフなんだけど、これね、これダッチワイフなんだよ。でこうあったら、一応ここが、口が、ここにローションを入れて、ここでこうやって、やれるっていうね。うん、毎晩俺楽しませてるから、彼女を、うん。毎晩喜ばしてるから。そうだよね。結構可愛いでしょ、俺の彼女。いい感じじゃない？いる。これ食べるわ。トロット卵のトンペイ風焼き。コンビニに行ってきた。あ、うちの子も来た。うわーんじゃねえよ、おめえ。うまそうじゃない？最近バットボタンやたら多いんだけど、あと釣り以外の動画上げたら再生回数激減してるんだけど、とんでもない本当に。まあマイペースにやっていきますよ。トンペイ焼き見や、ほら食べよう、腹減ってるから、いただきます。うわっ、うまい。コンビニも捨てたもんじゃないな。腹減ってるからめちゃめちゃうまいんか。なんかサクサク感と、ほんとお好み焼きって味がするよ。これたまらんわ。うまい。でも最近思うんだけど、バットボタン押す人って一体何なのあれ。キモいんですけど。いけないいけない、またこれアンチ怒らせちゃう。アンチになっちゃうよな。もう今の子たちマジで傷つきやすいからな。あのみんなね、あの怒鳴られたりした方がいいよ。俺結構体育会系でやってきたから、ボコボコにされたり引きずり回されたり、もう立てないぐらいボコボコにされたり、みんなされたことないから、もう立てないぐらいにボコボコにされたことないから、俺の言葉の一つで傷ついちゃうんだよ。だから今のなんか若い子たちって、その怒られ慣れてない。うちの会社でもさ、その入ってきた子がさ、今まで親から怒られたことないとかさ、そういう若い子が増えてんだよ最近。だから打たれて倒れてもそっから立ち上がらなきゃいけないんだけど、結構だから俺が配信上で何けなしたりボロカス言ったりするから、たまにね、ムカついたら、そしたらすぐ拗ねちゃうやつがマジで多くて、でそういうやつがバットボタン押してくるんだと思うんだけど、なんだろう、動画アップした瞬間にさっきも10バットついとったからな、3グッドの10バットになっとったからな。君たちもうちょっとね、あれだよ、だから今の世の中があれだろうな、もうちょっと体育会系でやった方がいいんじゃねえかなと思うんだ。もう いただきます。下から聞こえるのこれ。グリーンラベルいいっすね。だから俺そう思うよ、今の若い子たちが最近ね、ツイキャスでもよく喋るし、
10代の子と喋れる機会があったらよく喋るようにしてるんだよ。今の若い子の思想がどうかなと思って。ちょっとね、甘やかされてる気がするわ。うん。甘え。本当に。甘やかされてる若い子が多くて、男も女も。だからさ、やる気がなくなったりするような気がするよ。やっぱ俺はやっぱりあれだからね。まあ俺もマインドコントロールされてんだけど、少年よ大志を抱けっつってさ、その言葉にマインドコントロールされて、超大物になろうと思ったんだけど、まあ今慣れてねえんだけどさ。やっぱ大志を抱けば、何でも手に入る。何でもとは言ったら語弊があるな。こういうリール、これとかな、カルカッタコンクエスト、19カルカッタコンクエスト DC かな。20カルカッタかちょっとわかんない。これ俺3台買ったんだけど、しかも YouTube の収益で買ったんだけど、何でも手に入れようと思ったら手に入るんだよ。でさ、なんかあるじゃん。高いリール使ってたらダメな風潮。あれ何なんだろう。ねえ。誰でも買えるのに。もちろん病気してたり怪我してたりで仕事できない人は買えないけど、まともに働ける根性があったら誰でも買えるからね、こういうの。ねえ。高校生だってバイトできるわけじゃん。バイトして買ったらいいじゃん、じゃあこれ。これ高いリールとかルアー使ってるとダメだみたいな、よく言われるんだけど、俺ちょっと反論したいんだけど、じゃあお前何って、俺なんか20代の頃なんか土日もバイトしてたけど、普通に。月金でがっちり会社で働いて、まあ月から土曜日でもあったよ。で、日曜日はバイトして、その金で一日がっつり働けば汗水垂らして、1万円ぐらい稼げるから、汗水垂らせばな。悪いけど。あれ、1ヶ月やったらいいじゃん。だから俺なんか20代の時なんかあれだよ。まあ、うぜえおっさんの人子だと思うんだけど、365で年間の休みが20日ぐらいよ。働いて働いてよ、やっぱり。休みはバイト。で、そういう風にやったら買えるから、これ。ね。よく言うんだよ、買えねえ。高いのルアーリールなんか使う高橋さん見たくないと俺怒られんだよ。視聴者さんから。で、その言ってるお前はじゃあ、お前土日、何?月金で働いてフラフラになって土日バイトしてんのか、工場でって。やってねえじゃん、それ。違う、甘えじゃない?それ。だから俺思うんだけど、何でも手に入れようと思ったら手に入る、大体は。その代わりやっぱりその分リスクっていうか、対価がいるよね。きつい仕事するとか、休みの日バイトするとか。だからやっぱりね、なんか下から YouTube が流れてきたな、勝手に。声入っちゃうな。だからなんか高いリール使ってたらいけないみたいな風潮に俺すっげえ腹立ってて、お前じゃあ寝ずに働いたことあんのって言いたいのよ。徹夜で働いたことあんのっていうの。だいたいそういうやつ土日休んどるから。なんでそれやらないのって俺腹立ってんだよ最近。その高い道具を使ってるバッシング勢に。よく言われるから。あまりにも応援回数が。こんな、例えばこれもワールドシャワーだね。これを買って、こういうのを買うやつはいけない風潮があるのよ。こういうのも、まあ、これ全部 YouTube 収益で買ったんだけど、ごめんね。あ、いつもスパチャしてくださる皆さんありがとう。なんやとうさんとか、パンダクッキングさんとか、四角はイージーさんとか、島田さん、ありがとう。って感じで、YouTube も仕事なんですよ。で、仕事の対価で竿とか高いのかって何がいかんの?マジで。無事切れてんだけど、俺。日本中の国民は島田さんに謝らないかんわ。島田さんだってあれ寝ずに働いて会社経営してさ、生きるか死ぬかの橋渡って、で、会社成功させてさ、そうやって大金持ちになって俺に寄付してくれたりする人もいるわけよ。だから、今日厳しいこと言うよ。厳しいこと言ってくれるやつがいないと成長しねえから。これね、
これ最近使ってないんだけど、これ7年ぐらい前に買った、6年前に買ったんだけど、こういうのちょっと高級なやつじゃん。まあもう今これも古いけど、まあこっちは結構高いよ、こういうの。こういうの買わなきゃダメでしょ、逆に。土日も働いて。違う？土日何休もうとしてんの？何残業嫌とか言ってんの？男は12時間労働でしょ、普通に。俺20代の頃なんか、あれだよ、潰れかけの会社で7年8年いて、結局その会社倒産しちゃったんだけど、社長の頭悪いから。だけど、休み抜きでやってたわけよ。うざいと思うけど、これ聞いてる若者は。悪いけど。かなりうざいと思うけど、20代の頃に、ね、潰れかけの会社で休み抜きで1年間もう休みないからみたいな、毎日12時間働いて、その対価で、それでも給料めちゃくちゃ安いよ。潰れかけの会社だから。給料は手取りで14万とか、そんなんだけど、で、無理だったら、バイトしろやって言うわけ。土日に。で、土日のバイトも嫌でさ、やりたくねえとか言って、で、金がねえとか、甘えるなっつって。ブチ切れとるわ、こっちは。まあ、中学生ならしゃあないけどね。俺、逆に中学生とかは高いルアーとかリール使ってほしくないから。もちろん金持ちの家だったら、ま、使ってもいいけど、俺はずっと中高生の頃は500円の竿と500円の、800円のリールと、そんなんでずーっとやってたから、海釣りばっかやってたんだけど、ほんとだから最近怠け者が増えて、もう腹立ってんね、俺は。これが、ま、俺一応会社やってる経営者だから、ちょっと酔っ払ってちょっとだいぶ調子乗ってきたけど、経営者だから、働きたくねえとか、ね、土日仕事したくねえとか、残業したくねえとか、甘えだから。がっつりやらな。悪いけど。男も女も。男だからとか言うやついるじゃん、最近。古い人は言うやん。最近の子は言わんけど。男はどうのとか。俺はそれも古いと思ってて。男も女も、365日、一回働いてみるよ。休みなしで12時間労働。で、それを5年ぐらいやった時に、ありがたみがようやくわかんのよ。だから、本当に俺そういうの腹立ってるの、最近。で、中高生の場合は買えない、こう高いやつね。これもう、まあまあ高いから。この買えないっつってわかる。それはわかる。中高生はだから、まあ、100年早いよ。中高生は1500円のやつでいいよ。感じで、働き始めたら、がっつり働いて、で、給料は最近の会社安いからね、手取りで16とか、そんな会社もいっぱいあるから、で、買えないってなったら、土日働けよ。はあ？こっちもやってきたで。土日休みなしで働いてきたで、アルバイトで。月金で正社員の仕事やって土日アルバイトしたらええやん。で、それが嫌なのに、ぐずぐず言ってくるバカ多いわけ。これで今日ブチ切れてるわけ。俺から言うのは、働かざる者食うべからずだな。腕がちぎれるまで働け。そうすれば、人並みの生活はできる。ただ、働きたくないって人もいるからな。あ、そういう人はな、働かんでもいい。うん。その代わり、やっぱりその、何？働かないとさ、大金持ち以外は、そのお小遣いないから、買いたいもん買えないとか、まあ、いろいろ出てくると思うけど。自分酒めちゃめちゃ弱いから、こっから絡みだけ。でも最近僕本当に思うわ、その40代の人は共感してくれると思うけど、やっぱりそのゆとり教育が絶対ダメだよな。俺そう思うわ。だからなんか土曜日を学校行かないらしいやん、今の若い子で。俺らの頃は土曜日まで仕事したから、政治家がダメなんだろうな。で、なんでそれやったかって、日本弱体化計画でやってんだよ、ゆとり教育って。諸外国からの圧力で日本の国力を弱めるためにね、しっかり休みを取ろうみたいな、そういうのが多くて、
やっぱり高校生までは月から土曜日まで学校行かないと。で、土曜日昼間まで。これ当たり前のことだから。で、それができないから、怠けた子ができる気がする、俺。マジで。おいで、今移民政策取ったんや、国が。移民政策。要するに、ゆとり教育で最近の若者が働くのしんどいとか、あれ嫌これ嫌っていう、そういう、なんだ、わがままいやつ増えたから、で、国の上層部が、あ、ゆとり教育間違ったなと。あ、こいつらじゃあ邪魔くせえやと。じゃあこいつら死ねばいいや、みたいな話なんだよ。国から言ったら。じゃあ移民でね、安い労働力で、で厳しい仕事も耐えてくれるみたいな。で、結局じゃあ日本人は働くとこなくなるわけや。で、結局アルバイトとかしてないかんや。で、金がねえやん。うん、最終のたれ死ぬみたいな話になってくんだよ。のたれ死ななくても、金がないから困窮した生活を送る若者が今増えてんだよ。だからそれも全部ゆとり教育の弊害だよね。うん、働くってみんないい？経営論いくよ。働くって仕事するって戦争だから。まあ自分もちょっと梅ちゃんイズムだいぶ今酒アルコール入って梅ちゃんイズムだいぶ入ってきました。本音出てきましたけど、働くって、戦争や戦争だから。これが分かってるやつ多いんだよ。頭の悪いのが、マジで。頭がめちゃめちゃ悪いやつが増えてる、今。仕事ってみんな分かる？戦争だから。戦争。意味分かる？みんな言ってる。俺が言ってる意味分かる？働くって戦争なんだよ。これが労働者っていうか、働く、俺もサラリーマンの時そうだったけど、理解できない感覚で会社に来るから、その会社は潰れたりするわけ。で、負けたらどうなるのってみんな路頭に迷うんだよ。会社っていうのは仕事っていうのは戦争だから甘くねえから。だから、あれがどうなこうだってその若者と最近俺ツイキャスでさっきも話してきたんだけど若者と。で、俺若者と話すときはさ、その本音で言うとさ、もうすぐに喧嘩になっちゃうし、話にならないから、俺話聞くのよ若者の、どうしたどうしたって悩みそうだねって。聞くんだよ。そしたらまあ、甘えたことばっかり言ってるやつ増えてんなと思って。会社って仕事って戦争だから。会社って軍隊だから。マジで。だから戦争なんだよ。会社って。で、その戦い、結局会社って日本に何百社、何百万社ってあるんだけど、大企業が少なくて仕切ってて、で、中小零細、ね、中小零細って戦争だから。だから数字が出なかった、結果が出なかったら倒産するわけだ、会社っていうのは。だから、会社っていうのは戦争する場所なんだよ。数字を出す。もちろん、その、社内での空気とかさ、仲間意識とか、そういうのが強ければいいけど、仲悪いギスギスした会社も多いから、まあそういうのは問題なんだけど、基本的に会社って戦争する場所だから。数字を出すことによって生き残るってこと。で、小学生たちに今日言ってんだよ。ここ、子供たちは分かんないと思うから。ね、社会のこと分かんないと思うから。会社って、軍事中戦争してんだよ。だから、すべてが甘えなんだよ。不平不満が1ミリでも出たら、全部甘え、それは。ね。で、こういうこと言ってると、高橋さんブラック企業ですねって言うんだけど、まあ、うちは特別な会社作ってて、俺はね。俺は、会社は戦争。だけど、休日は必要っていうスタイルだから。だから、うちは、俺が作った会社っていうのは、18日出勤だからね。で、1ヶ月30日だったら、まあ、18日、とにかく2月も18日でいいよ。どの月も18回か会社に来れば、あとは全部休みでいいよっていうスタイルにしてる。俺はね。悪いけど、悪いけど、そうさせてもらってる。うん。で、さらに、俺の目標は、従業員全員が月収1000万。っていう目標を立ててる。わかる？ボヤたち。漫画みたいな話してると思うでしょ？これがなんでできるかって言ったら、少数精鋭でしてるから。少数精鋭でやれば、まあ少人数で10人ちょっとでも、月収1人、全員月、年、全員、全員月収1000万だからね、俺が立ててる目標は。まあなかなか月収1000万は難しいけどな。まあ甘くないから。まあそんな感じで、まあ僕は、まあいろいろ厳しいこと言ってね、小学生たちびっくりしたと思うんだけど、
え、就職したら戦争なの？軍隊なの？みたいな。うん。まあ実際そういうことよ。うん。これ言ったらマジで、語弊があると思うんだけど、雇われたら奴隷なんだよ。言葉めちゃめちゃ悪いけど。そんぐらい思っといた方がいいよ。一部一流企業。うん。だから、高学歴な人で日本のトップの1割の会社っていうのは、待遇もいいし、休みも多いし、パワハラとかやめようね。セクハラダメだよってきちんとした会社も1割ぐらいあるけど、9割の会社はマジでゴミだから。うん。ゴミというか、まあ俺から言うとゴミだよな、9割の会社。今日本にある9割の会社はゴミだと思うよ。なんでゴミだかと思うと休日が少ないからよ。休みがねえんだから。悪いけど。で、俺の知り合いだってうちの会社はいいって言ってんだけどさ、俺ね、俺の友達で、うちの会社は素晴らしいって洗脳されてる人がいるんだけどさ、で、お前んとこ年間休日じゃなんぼなのって言ったら、年間110なんだよ。そいつの会社。年間休日110なんだよ。で、俺から言ったらそれブラック企業だよ。うん。やっぱり、年間休日はやっぱり130。から、俺は150にしてる。年間休日は。年間休日150日っていうのを達成するっていうね。超ホワイト企業を目指してるんだけど、ただ大体は、そのね、みんな就職した時に、なんていうのかな、ブラック企業なんだよ、9割が。だから1割の人たちは一流企業に就職して、待遇が良くて、休みも多くて、離職率も低いみたいな会社に入れるんだけど、まあ大体バカばっかだからね、9割は。なんかいい会社に入れない、中小零細のクソみたいな社長のとこで働かされて、結局奴隷扱いされて、どうのこうのってなるわけ。だから、あなたたち、これ見てる小学生のね、お父さんお母さん勉強しなさいっていうのは、一流企業に入っていい就職、一流の会社に入ったら、離職率も低い会社に入れるわけ。要するに離職率が低いっていうのは待遇がいいってことよ。うん。で、ボロい会社だと、離職率5割とかね、1年で5割とか。大学出て就職して1年で5割辞めるみたいな、そういうクソみたいな会社も多いから。だから、勉強しようっつってんね、わかる？ボヤたち。だいぶ酔っ払ってきてちょっと何言ってるか分かんなくなってきたんだけど、話元に戻すけど、ブラックバスが釣れない人たちに言うんだけど、簡単に言ったるわ、努力が足りん。ああ、先日もなんか子供みたいなコメント来たの、ライブ中に。高橋さんどうやったらバス釣れるんですか、高橋さん50アップ釣りまくってますよねみたいな。で、実は俺釣りまくってんだけど、何が足りねえか教えてやろうか。簡単な話や、努力が足りん。うん、努力が足りないから、バスがいるポイントに、あなたは行けてないの。だから釣れないの。ね、もちろん、バスは釣れづらくなってるよ。で、技術があるのよ。で、池だったら俺100泊100中でもう40アップ釣るんだけど、池行くと。池行って40アップ釣れないってことはほぼないですね。悪いけど。池行くでしょ、その辺の、どこの池でもいいよ。バスがいなければ釣れないね、もちろん。ブラックバスが存在してる池に行ったら、俺ほぼ 100% 40アップ釣っちゃうんだよ。これで。わかるぼや。見えるこれ。このおちんちんみたいなのわかる？要するに、野池で擦れてて、激擦れてる野池。みんなが釣れないって言ってるじゃん。これ使ったら簡単に釣れるよ。これ。で、なんで食わないかっていうと、ちょっとバスのこと教えたのか、まあ釣りわかんねえやつ多いからな。これは池だとするやん。で、バス擦れてるんだよ。うん。だから真ん中にポーンってやってもなかなか食わなかったりするから。まあそう、ストラクチャー見つけて、ストラクチャーのあそこあるやん、ストラクチャーあそこ。ボエ見えるあそこ。こうな、こうストラクチャーだあれ。こうやってあったら池だと思って。こうやって池があるやん。で、こうやってピューって来てて、こうやってストラクチャー岩があって、これ木だな。これ木があって、こうなるやん。で、バスは真ん中に落としても、ラインとか見切っちゃうんだよ。だから、ああ、これルアーだっつって気づいても食わないんだよ。ただ、こういうストラクチャーの間、こういう穴な、見えるあそこ。ああいう穴に、こうやってぶち投げてやるんだよ。ああいう穴に。見えた？あそこあるやん。あの穴。ああいう穴に、こうやってぶち投げてやるんだよ。そしたら、いや、ごめん、ちょっと待って。竿にぶつかったか？大丈夫か？だいぶ酔っ払ってきてるぞ、これ。そうそう。竿にぶつか、竿に傷がつくじゃないか、お前。大丈夫か、うん、
ああいうストラクチャーの穴に入れてあげるんだよ。そうするとこうやって穴の中にこう入れてやるワームをね。でここね、穴に中に入れた状態でこうやってやる。そしたらブラックバスがこう来て穴の中に渦持ってるやつをパクって食うみたいな。だから釣れてるポイントだと、もうそれでもうほぼ 90% 釣れちゃうね。もちろんあの釣れづらい日もあるけど、うん、だいぶ酔っ払ってきたな。これノーカットでお送りするか、ほぼほぼノーカットでお送りするか。あ、これちょっと水拳使ってるか、水拳な。これサニーブロスさんのこれもらったんだよ、うん、サニーブロスさんと3年前かで、これ魚神さんこれあげるよ言われて、ちょっとうちの紹介してよって言われて、あ、どうもなんてもらって紹介してなかったな。サニーブロスさん、これ何、これドラッグスティック、ドラスティ。まあまあどのワームでも釣れるんだけどね、うん、こんなんも釣れるよ、うん、まあでもバスが釣れない、釣れる、釣る、釣れないはまあ正直ブラックバスがいるところを探すだけだから、マジでブラックバスが今いるところを探して、簡単に言うとブラックバスはこうやって回遊するから、いろんなとこ行くから、でここにいるってとこ探して、そこにプレッシャーかけずにスーッと来たら食うだけな。でプレッシャー入ってるとバスがこう来て、あ、ルアーだって見切って食わない。だからプレッシャーかけずにパクン、パーン、パーンみたいな、こういう感じ。だいぶ酔っ払ってきてる俺結構ちょっと俺酒23まで結構飲んでたんだけど、そっから20何年酒飲まなくて、この 1,2 年でまだ酒飲み始めたんだけど、もう酒癖悪くなってるような気がするの最近。しかもめちゃめちゃ酒弱いから、もうこんだけでもうだいぶ酔っ払ってるからな。ということで、バスが釣れない坊やたちに今日いろいろね厳しいことも言ったかもしんないけど、釣れないのは努力不足、うん、簡単に釣れるから、釣り方さえ覚えたら。さっきこういうリアこういう竿とかこういうのこれ買って一回も使ってないんだけどこれ一回も使ってねえよ結局。コレクションのことこれ買うんだけど、釣り道具とかを大事にしろっていう、俺俺結構ある程度大事にするけどね、本当に大事にする人に比べたら俺結構適当な扱いしちゃってるかな。本当に大事にする人はもうめちゃめちゃ大切にするからね、こんなんポンと置いてないから、きちっとやってるからね。まあ俺結構雑だから、こういうの買ってポンって置いたりするけど、これなんだ、これもう3年ぐらい使ってない、これただの酔っ払いのターガットと思って聞いてくれたらいいや。今さ俺こう結構ね視聴者さんとツイキャスで喋ると結構誤解されてんのよ。高橋魚神って聞いたことあるけど結構うざいくどいおっさんだろうみたいな、あーあいつかーみたいな、そういう扱い受けるんだけど、その俺のことチラッと動画見たことある人は。俺結構こう見えてめちゃめちゃ律儀で真面目だからね、まあ自己アピールしとくけど、言わなきゃわかんねえバカ多いからはっきり言うけど、俺結構真面目だからね。だから今は緊急事態宣言でしょ、だから俺9月いっぱいまで緊急事態、だから人と会わないからね、うん、で人と会わなさすぎても部屋の中に閉じこもってもんだからわけわかんない動画撮り始めちゃってるんだけど、そんぐらい真面目だから、だから俺が安易に外出て何どうのこうのやったらコロナが感染拡大するかもしれないからと思って、一応俺9月いっぱいまで自粛で人と会わないからね、ほとんど社内の数名とは週1回だけ会ってるけど、
あとはもうずっと部屋の中いて、ずっと人と会わない生活してるから。そんぐらい俺真面目だからね。マジで誤解されてるわ。てかマジで俺損するタイプだわ。俺やってることを結構真面目だからね、みんな悪いけど。結構律儀だから。そこ誤解してるやつが多くて、なんかイメージだけで、なんか悪いやつだみたいな、釣りを冒涜してるとか、性格が悪いとかグズグズ言ってくる人いるんだけど、性格割合いいから俺。もう自分で性格いいってやつろくなやついないけどな。自分で自分のこと俺はいい人ですって言うやつって、まあろくなやついないんだけど、まあ俺結構いい人だと思ってんだけどな、マジで。いいっていうか真面目なんだよな俺。だから9月いっぱい終わる。俺もコラボも全部キャンセルしたし、そうそう、コラボとする約束もあったんだよ。コラボする9月13日にシャーベットヘアさんと約束もしてたんだけど、まあ緊急事態入ったから、まあ却下だなと思って、で9月いっぱいは自粛する、人と会わないみたいないう感じでやっていこうかなって思ってる。でね、魚釣りが釣れない人にちょっと今日うざうざ言おう思ったけど、酔っ払って話が二転三転しちゃったな。釣り行きたいな、釣り行きたいな。ちょっとワーム紹介しとくか。10月入ったら緊急事態が解除される予定なんで、四国行きますからね、四国に。で、50アップを釣りに行きます。これ RV ドリフェクション、俺ジャッカルあんま好きじゃねえんだよな。嫌いじゃねえけど好きじゃない。なんでかっていうと俺性格ひねくれてるから。なんかジャッカルって大人気じゃん。でもこのルアーは良さそうだな。なんか大人気じゃないルアーを使いたい病ってあって、でもこれは良さそうだな。ジャッカルのワームって俺あんまり持ってない。フィックシェイクとこれとあんまり持ってないんだけど、なんかこれな。で俺バス釣りも行くけどね、海釣りに行きたいんだよな。最近ちょっと海釣りの方が良くなってきた。これも釣れそうじゃない。で海でこれ投げたらね、マゴチとか釣れるから、うん、こんなんポイントが合えば。で名古屋港界隈でおかっぱりだと釣れづらいけど、まあちょっと日本海の車走らせてさ行けばさ、こんなんこれ投げたらさやばいよ。うん、これでこれはね US パートナーホーリートラッドみたいな、こんぐらいちょっとサイズ感のあるやつ、ちっちゃいルアーじゃなくて、これでこうやってやって1日投げ続けたら海でこれ50、60のヒラメとか釣れるから、普通にマジで釣れるよ。でポイントは駆け上がり、駆け上がりを地形見たら大体俺ぐらいなら分かっちゃうからね。それをこのねバス用のルアーが海で転用できるので、俺こう海に行きたいんだけど、まあバス釣りも行くけど10月入ったら、こういうなんかってこういうルアーをオフセットフックつけて重りつけて沈めたら海でめちゃめちゃ釣れる。悪いけど釣れるポイント行けばね、こんなんだけど釣れないと思うでしょ。マジで食ってくるから、うん、この間もあれだよ、調校時間 2,3 時間でタケノコメバルの30センチ釣っちゃったからね。タケノコメバルおかっぱりから先月か先々月か。ああ、一時俺これ凝ったね、1年前。川村幸太郎さんのボトムアップ集めちゃって一時。これが釣れるとかいうクソ動画作ったよな。でもこれも結構釣れるよ、普通に。まあな、正直ね、釣れるワームどれですかとか言うけどね、まあ大体どれも釣れるよ。うん、ただその状況によって、今日は釣れやすいとかいろいろあるけど、琵琶湖で、何コバスしか釣れないって人いるじゃん。琵琶湖かっぱりで。なんかコバス、40アップあんま釣れないっていう人は、これ使ってみて。バイジシュリンプ。これ使うとね、40アップが釣れる。これの、まあ、ノーシンカーで。ノーシンカーがいいかな。うん。ノーシンカー。めちゃめちゃいい匂いしてて、酸っぱくて。で、これが、ノーシンカーでフリーフォール入れていくと、俺これでね、何本でかいの取ったかもわかんないぐらい取ったよ。で、俺の自己記録は6バレ釣ったことなくて、58.5 センチ。これで釣りました。バイズシリンプ。ほら、
これはね、でかいのが、でかいのが釣れる。自己記録。あと、オオサンショウウオもでかいのがなぜか釣れる。マジで50アップよく釣れるよ。ね、ちっちゃいルアーでも釣れるけどね。まあ、ちっちゃいルアーは魚に釣ってもしょうがないから。ね、そのワームでやって、ワームでやって釣れない日あるじゃん。そういう時はこういうの使ってみな。わかる？これ。めちゃめちゃ釣れる。これ。ボーマー。この形がね、釣れるのよ。で、結局ね、みんなが使ってないルアーで釣れるのよ。今時ボーマー使ってる人って少ないでしょ。琵琶湖でこれ1日投げてごらんよ。確実50アップ出るよ。うん。騙されたと思って、朝5時から12時間投げ切ってごらんよ、これ。マジで。朝5時から、ランガン、ラン&ガンしながら、12時間、若い子ならできるよな。これ投げ切ってごらんよ。マジで50つくるから、これで。途中でいろいろ変えなくていい。うん。これ1本で1回12時間投げ切ってごらんよ。この動画見た人。これで。マジでこれデカバスが釣れる。なぜか。でかいのが食ってくる。これ。モデル A。なぜかでかいのが食うんだよ。なんなんだろうな、あれ。まあ、ちょっと、あんまり言うとちょっと企業秘密ばらしてみんなが釣れちゃう。まあ、いいか。うん。どう？ビアコーのでかいバスの釣り方も言うわ。デカバスに絞るならこれが釣れるかな。ゲイリーの8インチワーム。これがちょうどね、食い頃なのよ。だからこれをね、俺、琵琶湖でこれ50アップ入れ組みさせてんだけど。まあ。ワッキーがいいかな。脳神経ワッキー。もしくは、頭にこうと重り入れて。これマジでデカバスが食ってくる。小バスも釣っちゃうけどね。これ50アップかなり釣れるよ。俺、こういうのはあんまやらないんだよな。うん、こういう釣りは。アイウィングみたいな。羽物俺やらないから。ちょっと今日酔っ払い配信でね。失礼な発言あったら申し訳ないです。わけわかんないこと言ったからもしれないですけど。五三大江ではマジでこれがいいよ。ヨウズリ 3DS シャット。600円。580円。本当にこれ釣れるからな。あと、琵琶湖でこれマジでさ、おかっぱりで投げ切ってみて、これ。朝5時から12時間これ投げ切ってみて。ちょっと投げ切ったやついたらコメントちょうだい。朝5時から夜の5時まで、じゃあ朝5時から夜の7時、14時間、休憩なし、はあ。休憩は歩きながらパン食え。で、水とかも歩きながら飲め。で、ひたすら投げろ。で、13時間投げ切った時に、まあ、帰り道気をつけろよ、危ねえから。ね、投げ切ったと、休憩して帰らんと事故ったら危ねえから。まあ、気をつけて帰らなきゃいけんけど、マジでこれで琵琶湖で投げ切ってみて。マジで釣れちゃうから、これ。乱眼しながら。同じポイントにひたすら投げてたら、そういう釣り方もあるけど、まあ、これはラン&ガンがいいかな。うん。これマジで投げ切ってごらんよ。ボヤたち。朝5時から、夕方の7時まで投げ切ってごらんよ。俺一回やったんだよ、3年前。20時間長考っていうの。要するに、20時間、休憩なし、ひたすら投げ続ける、見ようってやったんだよ。秋山専務ってやったんだよ。これ撮影しなかった。しんどすぎて。しんどいっていうかもう、デカバスが釣れない限り動画アップ、カメラ回したんだけど、そのデカバスが40アップが釣れなかったらもう動画アップやめようって決めて、やったんだよ、3年前に。20時間連続長考ね、休憩1分もなし。ひたすら投げて巻いて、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 もうそれを20時間よ。でも投げて巻いて、投げて巻いて、投げて巻いて、もう座るとかなしよ。20時間立ちっぱなしだから。それ俺やりきった時に、最後フラフラになっても投げ切ったんだけど、結局その時の釣果は小バスが20匹。まあ、30以下だよな。30以下が20匹ぐらい釣れて終わっちゃったんだけど、デカバス釣れなかったから、もう動画アップしなかったんだけど、そんぐらいやっぱやらないと。2、3時間やって釣れねえとかさ、なんかぐずぐず言ってるやつ多いからさ、わかんないやつ多いからさ、20時間休憩なしでさ、座っちゃダメだぜ。立ちっぱなしだぜ。うん。で、行く前に弁当、おにぎりとかジュースとか買っといて車の中入れて、食べながら、おにぎりかじりながら投げて。やりきってごらんよ。確実に釣れる。うん。で、それやらないのに釣れねえとか言ってくるから俺腹立ってんだよ。20時間休憩なしで、
これ投げ切ってごらんよ。これ俺大江川でそれやったら、五山大江でやったら40アップ30匹釣れるで。マジで俺がやったら。うん。まあだから俺も最近年だからさ、もう何 ?3、4時間の兆候多いんだけど、行って昼の3時に着いて夕方7時までやるとか。まあそんなんでも40アップ何本もバンバン釣っちゃうからね。うん。ということで、釣れない人に今日答え言ったぞ。最後まで聞いてくれた人は出世するわ。釣れるまで投げ続けろ。んだけだから。ねえ。モテない人いるでしょう。なんであなたがモテないか知ってる？顔。顔が変なの。顔が変でスタイルが悪いの。だからそういう人は努力しなさい。顔が変でもね、こうやって髪の毛で隠しちゃえばいいから。なんか可愛く見えちゃうから、こうやって。これでモテるから。